一目散に来てくれた。ありがとう、ありがとうね。来てくれたの。ベリちゃんもどこに。スーちゃん、来てくれるんだよね。さあ、こっちに行こうかな。あら、ベルはあっちの方に勝手口から入ってくると思って、ベルはあっちに先回りするんですね。ああ、トゥーちゃん。トゥーちゃんは寂しんぼさん。ねえ、ベタベタはしないけど一緒にいたいっていう。
す。